ほうれん草。おっと、何これ。ほうれん草が降ってきました。たくさん取れましたね。でもほうれん草って傷みやすいのよね。任せてください。日立はスリープ野菜を足し算。野菜を眠らせ鮮度を守る。明日は晴れのちパセリが降るでしょう。大丈夫です。Hitachi Inspire the Next。でもほうれん草って傷みやすいのよね。任せてください。日立はほうれん草。おっと、何これ。ほうれん草が降ってきました。たくさん取れましたね。スリープ野菜を足し算。野菜を眠らせ鮮ほうれん草。おっと、何これ。ほうれん草が降って大丈夫です。 Hitachi Inspire the Next。でもほうれん草って傷みやすいのよね。任せてください。日立はほうれん草。おっと、何これ。ほうれん草が降ってきました。たくさん取れましたね。でもほうれん草って傷みやすいのよね。任せてください。日立はスリープ野菜を足し算。野菜を眠らせ鮮度を守る。明日は晴れのちパセリが降るでしょう。